どうも、ケイスケです。今日はですね、ちょっと僕の推しカメラ、これからカメラを始めるよという人に向けての推しカメラをちょっと紹介したいと思います。こちら、ソニーの α6400 というカメラですね。こちらの冒頭の動画を撮ったのこのカメラでですね。で、なんで急にそんな話をするかってところなんですけども、今ちょうど Amazon プライム感謝祭っていうセールがやってるんですよ。で、そのセールでなんとこの α6400 がセール対象だったんですよね。いや、これはタイミング良くないと。僕いろんなカメラ持ってて、正直言うと今使ってるのはもちろん大きいカメラなんですよ。こういうね、サイズの大きいカメラとかを使ったりしてるわけなんですけども、今からカメラ買うっていう人がこの大きいカメラを最初に買えるかって言われると、難しいじゃないですか。やっぱ持ち運びたいとか、ちっちゃくてコンパクトがいい、でも画質がいい、なるべくそういうカメラから始めたいって思うはずなので、だったら一番最初に進めるカメラとして僕は結構この α6400 が熱いと思ってます。で、もちろんこれはあくまで今カメラを持ってない人の話です。これからカメラを買おうとか、ちょっと予算を抑えめにしたいなっていう人がカメラを買うならこれって話なので、もうカメラを持ってるっていう人は別にね、聞かなくても大丈夫です。でもこれからちょっとカメラ検討したいんだよなと思う人は1個の参考としてこちらのカメラどういうところがいいか紹介していきたいと思いますので、ぜひ最後まで見ていってください。早速いってみましょう。はい、今回はこちら α6400 の紹介なんですけども、この α6400 ソニーっていうメーカーのカメラになります。結構ね、今の時代、僕の周りでもすごくソニーのカメラを使ってる人っていうのは多いんですよね。で、ソニーのカメララインナップを紹介しておくと、大きく分けて2パターン。フルサイズっていうちょっとこういう大きめの α7 シリーズってやつですね。こういうタイプのカメラか、もしくはこのね、一回り小さい α6000 シリーズっていうね、カメラが大きく分けて2種類あったりします。一眼の中では。で、この α7 シリーズと α6000 シリーズ大きく何が違うかっていうと、センサーっていう部分なんですよね。このレンズを外したところにあるこのちっちゃいここをセンサーって言うんですけども、これがですね、要はカメラの画質を決める心臓みたいな部分で、これがちっちゃいか、それとも一回りサイズが大きいかっていうものになります。大きい方はフルサイズ、一回り小さい方は APS-C というサイズ感になります。で、このセンサーによって何が変わるかの話なんですけども、センサーは大きい方が画質が良くなりやすいです。このセンサーが大きいことによって光を取り込む面積っていうのも大きくなるので、画質的には繊細に表現しやすかったりとか、あとはボケ感のある映像を得やすかったりとかします。そういうメリットがあったりするんですけども、デメリットとしてはこういうね、ちょっとサイズ感が大きい、本体もそうなんですけども、レンズもサイズ感が大きいよというのが1個のデメリットだったりします。対してこの APS-C 機っていうのはフルサイズほどではないんだけども、かなりセンサーとしては大きい方なので、本当スマートフォンのセンサーからすると何倍も大きいわけで、かなり画質にもゆとりがあると。ボケ感も冒頭の動画で見ていただいたくらいには全然出ます。っていう風に考えたら、これからカメラを始めるって時にやっぱボケ感がちょっと欲しかったりするじゃないですか。でもなるべく小さい方がいい。じゃあこっちの APS-C センサーの方がなんか理にかなってると思いません？ね、自分にぴったりな気がする。もちろん画質としてはゆとりがあったりとか、あとは手ブレ補正とかね、ちょっと最新の機能が詰め込まれてるっていうのはフルサイズの方が多かったりもするんですけども、なんかバランスがよく取れてるなっていうのは結構ね、この α6000 シリーズないし、今僕がこの持っている α6400 かなと思っています。はい。で、僕がね、さっき大きく大別した α7 シリーズと α6000 シリーズ、その α6000 シリーズの方でもいろんなカメラがあるんですよね。代表的なところで言うと α6000 っていうカメラもあれば、この6400、6100とか6300とかいろんなナンバリングがあるんですよ。で、いろんなナンバリングがある中で、なんでこの6400が今ちょうどいいんじゃないかと思うかの話なんですけども、まずはちょうどいい古さですね。やっぱ新しいカメラ、最新のカメラって何十万もしちゃったりするんですよ。それこそ僕はね、今メインで使ってるカメラってこれ100万ぐらいするんですよね。100万のカメラ急に買えって言われても買えないじゃないですか。僕はね、普段からなるべく最高の画質で撮りてえってもう思っちゃうから100万のカメラとか使うわけなんですけども、最初はそういうわけにはいかない。じゃあなるべく値段を下げていこう。ある程度最新のカメラよりも一回り古くても今十分満足して現役で使えるカメラならいいぞと。そのちょうどいいところがこの α6400 ってカメラだと思います。
で、画素数的にも2400万画素ぐらいって言って、大体スマートフォンで見るにはもう十分で、ちょっとこうクロップっていうね、端っこのところを切り取っても全然スマホとかパソコンで見る分には精細に映ります。それと比べて、他のね α6000 シリーズと比較しても、比較的リーズナブルなお値段に収まってます。で、他にも推したいポイントがまだまだあって、オートフォーカスもめちゃくちゃ早いんですよ。これ α6400 って2019年のカメラなので、今から考えると大体6年前ぐらいのカメラなんですよね。で、6年前のカメラってなんとなくオートフォーカスとか遅いようなイメージだと思うんですけども、ソニーって結構最初からオートフォーカスガンガンにね、最新の詰め込んだので、6年前のカメラでもめちゃくちゃオートフォーカス早いんですよ。こんな感じで見ていただいたら分かるんですけども、しっかり正確にオートフォーカス合わせてくれます。これめちゃくちゃいい。あと写真面でもまだまだあって、このねファインダーがついてるのも僕は好きで、最近ねこの覗き穴ファインダーっていうのがついてないカメラも結構多いんですよ。でもやっぱ写真を撮るときにこのファインダーがついてるとちょっとやっぱ違う撮影体験ができるんですよね。普段やっぱスマートフォンとかってこう画面を見ながら撮影するってことがすごく多いんですけども、それだと、画面を見るとさ、その周りの景色も含めて目に情報が入ってきちゃうじゃん。だからファインダーで覗きながら撮る写真とここでこうやって撮る写真って全然違うものが出来上がるんですよね。これ不思議なんですけど本当にそうなんです。だし、こうモニターだけだと、外のねカンカン照りの状況、めちゃくちゃ明るい状況だとモニターがねちょっと見づらくなったりとか、そういうのもするので、僕は写真を撮るときは基本的にはファインダーを使います。そのファインダーがついてるのも嬉しいし、あとはここのね実はフラッシュもついてます。これもね夜撮影するのには地味に嬉しい。あとは普通に 4K の動画も撮れるんですよ。なので全然画質的にも満足いくものができる上に、自撮りも実はしやすい。このモニター上にフリップするんですよね。もちろん大きいマイクとかここにつけちゃうとちょっとね、干渉してモニターが見づらくなっちゃうんですけども、一応自撮りすることもできるというのがメリットになります。で、あともう一つ、一応その α6000 シリーズっていうとα6000 ってカメラもあって、それがファインダーもついてて、多分動画も 4K で撮れたかな。α6000 は動画 4K 撮れないわ。動画 4K 撮れないけど、写真だとその α6000 でもええやんと思ったりするんですけども、この α6400 に僕がねした時にすごく感じたのが、レンズ補正が優秀なんですよ。でこれねちょっとマニアックな話になるんですけども、昔のレンズに比べて今のレンズ、現代のレンズってかなり小型化されてるんですよね。それこそこのぐらいのサイズ感だったレンズが今はねこのぐらいに収まったりします。半分ぐらいのサイズ感、重さだったりしますね。でそれがなんでできてるかっていう理由の一つにレンズ補正っていうものがあります。昔のカメラってカメラ本体自体が、あんまり性能が良くないというか、デジタルがそもそも入ってないものが多かったんで、歪みとか変な光、フレアとかゴーストって言ったりするんですけども、そういうものをなるべくレンズ側で切らなきゃいけない、レンズに入ってこないようにレンズを重くしなきゃいけないっていうのがあったりしたんですけども、それが新しいカメラだとそのレンズ補正ある程度歪んでてもカメラ側で補正ができるぜということで、その歪みの補正の部分を削って最新のレンズって軽くなってたりするんです。ってことは、そのレンズ補正がある程度いいカメラじゃないといけない。で、僕ね α6400 に変えてこのレンズ補正結構いいなと思ってるんですよ。前 α6000 っていうカメラ、このね、一つ下のもうちょい安いカメラがあるんですけども、それと α6400 比べた時になんかモニターの画質とかそういうのも違ったんですけども、大きなところとしてレンズ補正、それが結構違うなと思ってて、実はなんか画質綺麗じゃないと思ってる理由の一つにそういうちょっとしたレンズ補正が実は関わってたりするんですよね。なのでそんなレンズ補正もそこそこ優秀なこの α6400 結構おすすめなんですよね。ケイスケの動画、はい。でここまで聞いて、α6400 なんかめっちゃ良さそうじゃないと思った人いますよね。一応ねここまで来てて、本当に推しカメラではあるので、これぜひね買ってほしいと思うんですけども、弱点もあります。それもねご紹介しておくと、主に動画面です。動画で使うときにちょっと厳しいかなと思う点が2つあって、まず1個は手ブレ補正ですね。このカメラね手ブレ補正入ってないです。写真で使う分にはぶっちゃけそんな手ブレ補正って気にするか、もちろんあったらいいんですよ。もちろんあったらいいけど、日中撮影する分に手ブレ補正なくても比較的撮影がしやすいです。もちろん手ブレ補正あるに越したことないけど、なくてもね全然写真では撮影ができます。ただ動画撮影の時に手持ちで撮影しようという風になると、ちょっとさすがに手ブレ補正ないとブレブレになっちゃいます。でただこれをね一眼カメラで解消しようとなると結構難しいんですよ。正直ちゃんと手ブレ補正を効かせたカメラで、撮影をしようっていう風になると、もう20万は超えてくると思った方がいいです。もちろんそうじゃないカメラもあったりはするんですけども、ただですね、なんだろうな、
ただその分やっぱカメラ本体もちょっと大きくなったりとか、カメラ本体が大きい方がこう手ブレ補正を補正するゆとりがあるんですよ。そういうのもあったりするんで、どうしてもやっぱ手ブレ補正をちゃんと効かせようとすると多分本体が大きくなるんですよね。で一応ね、さっきもご紹介したこの APS-C センサーサイズのカメラで手ブレ補正がちゃんと入ってるカメラっていうのもあるはあるんですけども、そういうカメラの手ブレ補正ってやっぱ使ってみるとこっちのね大きいカメラの手ブレ補正にはやっぱ及ばないことが多いんですよね。だからいわゆる Vlog カムっていうのもねあったりするんですけども、そういうのもあんまりこうやって僕は歩いて撮るのをおすすめはしてなくて、どっちかというと止まって撮影するとか三脚に立って撮影する、だったら別に手ブレ補正をね今本体かけてなくても、後で編集でちょっとかけるとかそういうことすればええんちゃうかと思いまして、もちろんあった方がいいけどなくてもめちゃくちゃ変わるわけじゃないかなとは思ってますが、弱点の一つですね、それが。でもう一個2つ目は、最近のカメラでは10ビットっていう色編集がしやすいような状態でね撮れるフォーマットっていうのが存在するんですよ。に対してこの α6400 っていうのは8ビット、8ビットでの撮影しかできないです。でこのね難しい話で8ビット、10ビットなんて言われても分かんないと思うんですけども、10ビットの方が後で色がいじりやすいよっていう話です。単純に言うと。データ量も大きくなるんだけども、その代わり色編集がしやすい。でただその色編集の部分は、ある程度実力でもカバーできる部分かなと思ったりもするし、最近はいろんな人が動画のカラーグレーディング、色編集の方法っていうのをご紹介してたりするんで、それでやるとめちゃくちゃもちろん変わるんだけども、最初使う分に対して差はないのかなとも思っちゃいます。最初言うて僕もこのね8ビットから始めていろんな勉強をして、こう新しい10ビットっていう色編集のしやすいフォーマットに行ったら、うわめちゃくちゃやりやすいやんと、いろんなことができるみたいな感じで勉強してったんで、そういうステップの方がなんだかんだ学んでいい色を作れるんじゃないかなっていうふうにも思っています。でもそのね8ビットしか撮れないっていうのも弱点の一つですね。だから弱点としてはやっぱ動画面があるので、動画だけしか撮らないっていう人はもちろん向いてないですよ、正直。動画だけしか撮らないっていう人は向いてないけど、写真も動画も撮る、なんなら写真は6割ぐらい、6割以上あるよねっていう人は結構ぴったりのカメラだと思ってます。ケイスケの動画。はい、ここまで α6400 の紹介もしてきたんで、おすすめのレンズ、一緒に買ってほしいレンズっていうのもご紹介しておきます。もちろんキットのレンズとかもいいんですけども、プラスで買い足すんであればのところで言うと、こちらまず1つ目 35mmF1.8 ですね。これも昔から僕が推してるレンズなんですけども、冒頭の動画はもうこのねレンズ1本撮りました。35mm、これねフルサイズ換算っていうね大きいカメラ換算でいうと大体 50mm っていうね画角になったりするんですけども、 52.5mm かだったりするんですけども、そのぐらいの距離感って結構ボケ感もあって、なおかつ人がね目で見てる大きさと同じ大きさで撮れるって言われてるんですよね。なのですごく撮影もしやすい上にちゃんとボケ感も得られるっていう部分が僕は結構好きで、このね 35mmF1.8 っていうのは推してます。でもう一本推したいレンズっていうのがこれシグマっていうメーカーから出てるんですけども、シグマの 1850mmF2.8 のレンズ、これはねズームレンズ、さっき紹介した 35mmF1.8 っていうのは単焦点レンズでズームができないものなんですけども、こちらはズームレンズなのでズームがもちろんできます。でなおかつ広角からそこそこの中望遠ぐらいかなくらいまでズームができて F2.8 でこの小ささよ、単純に比較できるものではないんだけども、こちらのソニーのね 2470mm 大体同じズーム域で F 値、要は明るさボケ感の指標っていうのも大体同じぐらいで、このサイズ感の違いね、こっちがフルサイズっていうねさっき言った大きいカメラの方のレンズで、こっちが APS-C サイズのレンズです。このぐらいのサイズ感の違いがある。もちろんねこれが小さすぎるだけなのはあるんですけども、小さくてこのスペックはもう感動的なんで、このレンズもねちょっとね推したいなと思っています。本当にカメラの写りっていうのはレンズで結構決まってきます。その望遠を撮影する、広角を撮影する、ボケ感のある映像で撮影する、そういうのって結構レンズによって変わってくるんで、レンズを交換できる楽しみっていうのが味わえるのも一眼カメラの楽しいところです。ファーストステップとしてはもちろんねキットレンズ、最初からついているレンズで楽しんでもいいんですけども、プラスしてもっと楽しみたいなっていう人はぜひねこういうレンズ買ってみてほしいなと思います。ケイスケの動画。はい、ということで今回はこちら α6400 のご紹介をしてきました。もちろんもう全然値段出せますと、動画めっちゃ撮りたいっす、全然僕値段出せます、重たいカメラでもいいっす、そういう人は全然ね別のカメラ行ってほしいと思うんですけども、そうではなくある程度予算を抑えたくて、なるべく小回りが利くカメラが良くて、でもって写真も動画もそこそこ撮りたいんだよな、でも写真ちょっと多めかなっていう人はかなりぴったりのカメラだと思いますので、ぜひ1個の参考にして購入に役立てていただければと
思います。でこのカメラ冒頭でも紹介した通りなんですけども Amazon プライム感謝祭のセール対象になっています。で Amazon プライム感謝祭に関しては先行セールが10月4日からスタートしていて本番のセールが7日からで10月10日の23時59分までやっておりますので、このカメラだけじゃなく他にもね、おすすめのアイテム全部ストアフロントにまとめてますのでそちらもチェックしながらいろんな賢い買い物をしていただければと思います。ということで今回の動画はこの辺にしたいと思います。今回の動画いいと思ってくれた方は高評価ボタン、またチャンネル登録もぜひよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。